はいどうも、ケイキです。今日はですね、ウィニングポスト9 2020続きやっていきましょう。7月の2週からと難易度スペシャル引き継ぎなしでやってます。所有競争馬ね、こんな感じ。まあバラ一族が今年はね頑張ってますね。まあ他もまあぼっちぼっちなんですけどね。ちょっとどうかな、能力だけじゃサクッと。はい、三冠ザパール、アルボラ三冠で、バラ三冠、アルボラダート、ディスコウィーク、ローゼンクルーツ、これシーツです。でスプーン再びで、キングヒゼン、はい、マルガイ今度こそで、アルボどちらでもで、パール爆心王、これまあ期待してるんですけどね。まあまあちょっとわかんないですけどね、今からですね。でキングシママイル、はい、3億。まああとはデビューね、デビュー待ち。なので今はローゼンクロイツだけかな、シーツは。はい、そんな感じになってます。ということでいきましょう。はい、ネクスト。さあ、キングヒゼンがジャパンダートダービーに出走。まあここはね取りたいです。ダートだったらね、まあやっぱここを抑えたいですよね。これからの勝負、今ラストフィードル先頭。さあグッド、今エンジン入ったね。ギアチェンしたよ今。さあギアチェンして、ここはヒゼン勝利。順調です、連勝中、無敗、強いですね。国内のダートはねこいつに任せたいので、これは嬉しいです。よし、順調。ただここからちょっとレベル上がりますからね。あ、違う、次はまあレパード走らせるので、まあ、その次からね。スプーン再び厳しいか。さあパール爆心王、まあ初のね海外のレース。そしてマルガイ今度こそ、マルガイ3億とマルガイコンビが行くと。今日は今週は、はい、ありがてえ。まあ、次レパードを取って、まあ、取れると思うんですよ。取ってから、まあ、こっからがねちょっと厳しくなるんじゃないかなと。まあ、放牧出してから、まあ、いつものローテーションね、国内のローテーションでいきたいなと思います。はい、それじゃあネクストで。さあよろしく、パール爆心王、ここは人気ないですね。まあ、ちょっとダイジェストで確認します。まあ、厳しいと思うんですが、ちょっと見よう。絶好の手応え。ただ来るかな。悪くないですけどね、悪くはない。悪くなくはない。いやいや悪い。いや悪いよねこれはね。まあ一戦目はこんなもんですよね。でもね、はい、オッケー、ちょっと聞いてみよう。うん、なるほど、パールバクシオン国内か。さあ、マルガイ今度こそ、いやレースはいい、レースはいいね。ネクスト、ネクスト。3億ね、これ勝つと思う。これダイジェストで確認してあげよう、そう、勝つ瞬間を。さあ直線に入りました。ここの直線は短い。多分見られたら頑張るタイプこいつはね。いい走りしとんじゃん、3億。G1 取れるぞこれ。いや、いい走りでしたね。3億、いい走りしてるじゃないですか。よし、 OK。 いいですね、勝ちましたね。嬉しいね、3億勝つとね。さあ、ドイツオークスに三冠ザパールが出走。まあ初の海外のレースですね。まあちょっとこれはなんか、まあ遊びっていうかね、ちょっと顔出すぐらいの感じです。ちょっと厳しいかもな。まあ距離的にちょっと厳しそうなんですよねこれね、キングシバマイルは。ちょっと見よう。あー、そうやね、任せるしかねえか。
まあ、ウイニングポスト9、9のさ、無印だとね、まあ、初期使ってましたけどね。まあいいや。よし、OK じゃ。パール爆心王。パール爆心王はね、ちょっとやめよう。海外。とりあえず、1400までで走っていきましょう。1000から1400。まあ、爆心王と同じですね。そこで使いたい。OK。じゃあ、ネクストで。さあ、三冠ザパールが出走。一番人気。ただ、まあ、初戦は結構厳しい。能力は高いですけどね。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。残りあと400m。悪くないか。まあ、グッドは来てないけど、まあじりじりやな本当に。最後グッド来い。いけるか。いけんね。届かんか。マジ。今のロケットスタートみたいな。2着悪くない。でもいけるぞ。まあいい感じでしたね。でもね。さあ、そして日曜日のレース、キング芝マイル。ここは3番人気と、まあウィップはね、機種大事ですから、これちょっと厳しいレースになるかな。まあ2着入ってくれれば OK。 さあ、短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。あ、外良さそうですね。外に負けて、なんとか2着入れんか。ちょっと厳しかったですね。ただいけますね、これは。芝マイルは期待できる。はい、 OK。 黒字、まあギリギリね。さあ、アルボラ三冠出走、そしてディスコウィーク出走と。はい、 OK。 あ、セール行きましょう。セール行こう。出します。ミネルバピーク、ミネルバピークじゃない、シーキングザパール。ミネルバピークどっから出てきたの。シーバいいや。キングミネルバいいですね。期待できる。あ、キングザパールもいいね。キングビューティー2。ローズキングダムはね、残します。走らせたい。バラ一族。フレンドリービューティー、オッケー。で、キングブライアン。ロゼからも出す。パドレポンスも出そう。ロゼから、まあ、出そうかな。はい、出そう。スプーンも出す。始まりも出す。ローズも出す。まあ今回こんな感じですかね。まあまあぼちぼち残してますね。はい、OK と。11頭。なんか買ってもいいですけどね。あー、カネちゃんいいね。ラビーちゃんもいいっすね。あー、ペルーさんもいいな。いいね。まあこの辺ちょっと買いたいですね。まあ、ただ結構かかるか。まあ、クラブ用にちょっとカレンちゃん買いますか。はい、参加。まあ、クラブ用っていうか使いたいけどね。まあ、とりあえず買いましょう。結構上がりますかね。ちょっと一発購入せず、ちょっと見てみますね。どれくらいまでいくか。まあ買おうかなってね、考えてる方もいるかもしれないので。はい、まあ、ガンガンいきましょう。もうどんどん上げてくれ。はい、とりあえずもうここはサクッと上げよう。この辺じゃね、終わんないですからね。はい、4億まで来ました。さあ、そして5億。さあ、5億6億まで来て、はい、じゃあ7億。ここで決まるかな。はい、7億やね。
OK、7億で購入。さあ、あとはね、どうしますかね。ラミちゃんも買う？結構かかりますよね。欲しいですけどね。結構上がるよな。ちょっと一回戻るか。ちょっと戻りましょうか。46億。ちょっと確認しよう。クラブにね、上げたいんですよね。で、今、史実が、まあ、こんだけしか持ってないですからね。とりあえず、1歳の史実を買った方がいいね。で、クラブに上げたいですね。ちょっと確認しよう。そうですね。あ、トランセンドとかもいいね。銀は？あ、銀結構ありますね。あ、中野フェスター。あ、ロジユニがいいっすね。ロジユニ買おう。ロジユニ買っておきましょう。はい。これクラブ用です。あとはね、あ、ブエナビスタか。欲しい。上の方を見るとね、欲しくなるんでね。あ、ルーラーシップ最高っすね。俺、ルーラーシップ大好きでしたね。あ、この辺も欲しいっすね。めちゃくちゃいいじゃん。中野フェスタあたり買っとくか。まあ、クラブ用なんでね、まあ、そんな悩む人ないんですが、ポケットブル買おうかな。いや、タケタケタケ、ポケットブルタケは結構上がりましたね、ポケットブル。まあ、同歩だ、そうですね。まあ、まあ、やっぱ銀札買ってあげたいね。まあ、この辺買ってもいいな。何のよ。あ、アパパネも欲しいっすね。牝馬三冠、アパパネ。うん、まあ、これもちょっと1歳になったときまた考えますか、アパパネね。まあ、クラブ用ですね。全部残したりはしないです。うん、あとはまあ、欲しいのは、どうかな。マナーキュートも買ってもいいな、でも。買おう。はい、買います。プラス、もう2頭くらい、銀札から買いたい。まあ、中山フェスタ押さえとこうかな、一応。はい、押さえて、これで銀が4枚か。まあ、それくらいでいいですかね。うん、そうしとこう、これくらいで。はい、という感じにいきましょうかね。まあ、あとは一切、まあ、こちらね、自家生産を送れば、まあ、とりあえず OK でしょう。じゃあ、ネクストいきます。さあ、アルボラ三冠出走。ここもちょっと厳しいかな。さあ、頑張ってほしい。粘ってほしい。粘ってくれ。大丈夫そうか？粘れよ。大丈夫ね、アルボラ三冠。OK、海外勝利。初ですね、初勝利。OK、勝ちました。ただね、このあとでかいレースとか登録はねしてないです。焦る必要ない、こいつは。そう、 G1 ね、勝ちたいところ。ただ焦る必要ない。登録はね、 G1 も登録してるんですが、まあ、結構 G3 とかも混ぜてます。ディスコウィーク久しぶりやね、出走。こいつは結構やれる子ですからね、ディスコウィーク。あー、いけんな。全然来てないね。あ、これ勢いなくなったな、これ。間違いないやろ。
見事に勝ちました。ハイクマリリのディスコンウィーク完敗です。着外に沈みました。勢いがって言うんじゃないこれ、言うやろ。やっぱり来ましたね。そうかと思うよ。だ春までやったんですよ。しまった、これまずいな。パール爆心を、あ、ちょっと戦してみるか。行こう。で、キング飛前、そして、バラ三冠。で、そうですね。ディスコウィークはもう引退です。はい、引退させます。まあ、NHK マイルカップ取って、まあ、良かったです、これね。良かったですね。うん。これはいい馬でしたね。よし、じゃあ引退。繁殖牝馬として、使う予定です。まあ、ただ繁殖牝馬のレベルもね結構上がってきてるんですよね。さあ行きましょう。さあ土曜日のレース、キング芝マイル、まあどっちかでしょう。これはどっちが上かな。どっちも早熟。4コーナーをカーブして、さあこれからです。パールバクシン王先頭、しかしその差はパールバクシン王は来てますね。ただ芝マイルも来てる。マジでいい勝負やね。パールバクシン王が勝ったかな。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。はい、パールバクシン王が勝って、いやこれいいね。まあ、もう少しレベルアップっていうかまあまあ、まあ、あの差がでかいよね。さあ、そしてキング飛前、まあ一番人気。4コーナーをカーブして、さあこれからです。さあ外からどうですかね。ぐっと力強い走りで来てると。先頭残り 200m。 さあ先頭はこれは強いっすね。2番手はライブコンサート、キング飛前、キング飛前1着。キング飛前強いな。ライブコンサート一番人気に応えた。勝ちました。キング飛前見事です。なんかこう取りたいレースを、まあ、取れるようになってきてさ、まあ、楽しいですよね。こうなってくるとね。ただね、あの全然勝てない時あるじゃないですか、自家製さんまで。マジかよっつってきつっつって、あの頃もね楽しいですよね。さあ行きましょう。バラ三冠ちょっと厳しいかな。これ能力的には上位だと思うので。あーでも厳しいね、なかなか辛いところやね。もうちょい上行ってほしいですよね。はい、 OK、 ここは負け。さあ次はスプーン再びと、アルボどちらでも騎手は完璧。それじゃあこの辺ですね。決めないといけないですね。ああ、いいですね。まあそんな感じでいいんじゃないですか。あ、パールバクシオ1300までか。さあね、 G3 取って小倉使っての3周休んで、でいきます。でキング芝マイルはね、でまあ2周かな、2周休んででいきますか。よし、 OK。 あとはバラ三冠、バラ三冠はいいね。はい、それじゃあネクストいきましょう。さあスプーン再び出走、勝て2着惜しい。さあアルボどちらでも、ここはもう飛ばしていこう。2着。さあ8月4週ローゼンクロイツは除外と。でバラ一族、そして丸貝3億、
あとは、三冠ザパール。OK。ローゼンクロイツちょっと見てあげるか。ああいいですね。はい、それでじゃあ行きましょう。そしてバラ三冠、マルガイ3億厳しいね。絆、絆はいいですかね。まあ特にいいかな。アルボラ、アルボラダート、はい、じゃあネクストで。さあ三冠ザパール出走、ここは一番人気。さあ海外のレースどうだ。さあグッと来てますよ三冠ザパール。さあ伸びよさそう、これは強い。勝ちました三冠ザパール。2着は微妙です。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました三冠ザパール。まさしく日本が世界に誇れる馬です。いいですね、嬉しいね。よし、よかった。4つ目の G1、 さあそして丸貝3億、これちょっと厳しそうでしたよね。うん、3着ね。さあ久しぶりにね、G2 に登場、バラ一族ダイヤメジャー。まあもちろんここはメンバーは、シーズンメンバーはね、まあレベル高いですよね。ただよ、ただバラ一族を止めることができるかどうか、だから私は別よそれ。あ、まずいぞこれ、これダイヤメジャーじゃない。マジやるやん、さすがダイヤメジャー。素晴らしい、簡単に止められたわOKOK いいですね。いやこの能力でもそうか、いいね、楽しいね。無双できない、まあ楽しい楽しい。そうじゃないとね。さあ三冠ザパール、ここも出走。まあ、スピードが S なんですよね。ギリギリ S なんですよ。スピード S プラスね、欲しいよね。前はね、スピード S プラスもね、まあ量産してたんですけどね。まあ、バレちゃうとスピードこんな感じですね。もうちょっとまあスピード、まあ賢さも欲しいですね。やっぱ S、S プラス。欲しい。まあそんなこと言い出したら勝負根性も S プラス欲しいんですけどね。うん、まあいいでしょう。絆結構余ってるんですけどね、どうする。まあ使ってもいいけどね、結構増えましたね、結構増えたな。有効深める使っとく。機種でそうですね、はい、じゃあまあもうこんな感じでいいかな。ちょっと使っとこう、まあ、結構これいいですよね、有効度全体アップ。なんかそんなに手に入らないですよね。無印だとね、余るくらい手に入ってましたけどね。さああとはなんか使うのあるかな。あ、9月1週からね、そうですね、成長そっちに絆回したいですね。じゃあ桜子使うか、ここ使っとこう。OK、 もう全体有効度上げて NEXT。 さあ三冠ザパール出走、ここも取れるかどうか。最終コーナーをカーブして、さあいいですね、勝ちましたね、勝ちました。大丈夫ね、
あとはまあレベル高いね、まあ、レースでまあどんな走り見せるか。ただ1回戻ります、三冠ザパールは。周華賞でね、あのダイワスカールと繋がらずに戻ります。このまま海外走って、まあ、その取りやすいとかあるじゃないですか、まあ、そこをね取って G1 の勝利数増やしていってもいいんですけどね。やっぱね、いやそれでも俺はあの戦いたいんですよ、どうしてもダイワスカーレットと。アルボどちらでも、はい、ネクスト何着か。うん、ディスコダートね、ディスコダート。ジョッキー変えるか、ちょっとかぶっちゃうんでね。さあ、騎手は完璧ですね。キング、シバマイル、これ取りたい。で、パール、バクシオン、ここも取りたいですね。で、アルボドチアでももう、まあ、勝ちたい、そろそろ。じゃあ、除外になっとんじゃん。はい、OK。三冠ザ・パール。ああ、それ強いですね。はい。これもう期待馬です。ありがてえ。はい、海外のね G1 どんどん行くぞ。ですね、ここはね、9月に入って、まあここはコマンドね、いろいろまあ使っていきたいんですよ。でディスコダートは2歳でダート、実はねこいつに任せるしかないですよね。あ、アルボラダートか、アルボラダートでいけるか。でディスコダート、まあデビュー早めたりはしなくていいですね。あとはまあ誰乗せるか、岩田ジョッキーでいこうかな。はい、アルボラダート誰にしたっけ、アルボラダート、アンカスさんね、OKOKOK、よしよし。はい、ということで今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。